強さそして平成ゴールデンエイジ空がアギト G3 隆起ナイトファイズカイザーブレイギャレン響き武器カブトがタックデンゼロの隙間戦 DKダブルアクセルオンズバスを全めてウィザードビーストガイムバロンドライマーハゴーストスペクターエグゼイブレンビルドクロージオゲイツとにかくもうやばいラインナップ Yes Yes 息できないゼロから始めたらエキサイトクライマックス岩越しローサローディビジョン Yes Yes 成長中大バーシンプルなおさ進化こそ正義なのさ続いてレイワンダホーテロワンボーカー Yeah セイバーブレイズ新しい時代に到来 Yes Yes 今まさにオールマイティーな存在君がなれるかもリアライズ You are a hero Revolution Yes Yes 革命起刺激的なパワーを見せてくれもっとくれよ見せてくれもっとくれよそんな君のためにリバイスを作り上げたついに我が世代リバイススタンバイリバイスライブエビュージャンルデモンズベルオーバーデモンズアギレラデストリームジュガーついにアタッチャブルなパワーリブで見るまさに急の集大成紛れもなく So beautiful 我に称賛を歴史の刻む無欠がレス遺伝子から最新の強さを生む、この世界守りし者、人類が求めし者システムは金が